1。よし、さっき入れたニャンコ大戦争、やってみよう。敵の城を攻め落とせ。なるほど、これは余裕だな。10分後。うわぁ、強すぎる。え？チュートリアルで負けるとか雑魚すぎ。ゲームの才能ないね。バカなの？必要猫換3000にしてやったわ。もうこんなゲームやめてやる。復活なんてするわけないじゃん。今こんなゲームやめてやるって思ったでしょ。やめさせるわけないじゃん。クリアするまで課金してコンティニューさせてやる。課金しますか？課金なんてするわけないじゃん。でも選択肢 OK しかないけど。え？パート2、今日のために貯めてきた猫さんで10連しよう。黒キャス出るといいな。黒キャスなんて出すもんか。え、今なんて。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11。まだだ、まだ単発がある。8000円引く？計画通り。やめろー。パート3、よし、貯めてきたまた旅でカサジゾを進化させるぞ。ちゃんと進化するといいけどな。え、どういうこと？やっぱお前運悪いんだな。なんでイヌビスになるの？まだだ、まだガメレオンがいる。今度こそ。イヌビスにしとくね。え、嘘だよね？お前運悪すぎだろ。もうやめてくれー。パート4、最近なんかおみくじがあるらしいのでやってみよう。大吉出るといいな。出るわけないじゃん。え、今なんて？やるよ。え？運勢、大、待ち人、千年待っても来ない、争いごと、長崎県のワンコに負ける、願望、絶対に叶わない、展望、期待しない方がいい。もうこんなゲームやめてやる。おい。パート5、よし、なんか殺意の猫っていう最強キャラが来たらしいから性能を見ていこう。最弱って噂もあるけど、まあみんなが最強って言ってるし。殺意の猫、75円の最安量産型の壁初心者向けのキャラクター、攻撃力が高く攻撃と防御どちらでもいける、必ず劣化を放ち相手を遅くする。かっこ遠方範囲攻撃。最強キャラきたー。え？じゃあちょっと使ってみようかな。え？なにこいつ？ 75 円じゃなかったの？説明文が間違まあ強いから高くて当然か。話遮るなよ。よし、1万円貯まったから出すか。いけー。え？遠方範囲攻撃は？必ず劣化は？必ず動きを遅くするわ。だから全部嘘なんだって。嘘だろう。うわぁ。もうこんなゲームやめてやる。おい。パート6、なんかダチョウ同好会ってキャラが最弱らしいので見ていこう。どうせまた最強なやつだろ。今回も視聴者さんが言ってたのでね、信用できんな。ダチョウ同好会、ニャンコ大戦争会で唯一、殺意の猫よりも弱いキャラ。ニャンコ砲で一発で倒せると言われている。攻撃力はわずかの1でとんでもなく弱い。ごくごくごく稀にクリティカルが出ると言われている。やっぱり最弱じゃねえか。それは説明が間違って。それじゃあ倒していこう。おい。そんだけ弱いなら初心者の私でも勝てるよね。いくらなんでもそれ出てくるまでカーッと。おい。よし、そろそろかな。え、攻撃力1じゃないの？クリティカルごくごくごく稀じゃないの？殺意の猫より弱いんじゃないの？だからそれ嘘なんだ。ニャンコ砲いけー。ニャンコ砲で一発じゃないの？だから嘘なんだって。うわぁ。こんなゲームやめてやる。おい。パート7、よし、今日も長崎県クリアしようっと。え、どういうこと？なんかめっちゃ強そうなステージなんだけど。運が悪かったな。え、これって運の問題なの？てか本当に長崎県になってるんだけど、こんなステージ勝てるわけないじゃん。え、長崎県にも勝てないの？なんかめっちゃ煽ってくるし、うわぁ。長崎県に負けるとか雑魚すぎ。こんなゲームやめてやる。おい。パート8、よし、ユーザーランクも結構上がってきたし、次の報酬でも見るか。レアチケだといいな。レアチケなわけねえじゃん。え、今なんて？え、ユーザーランクミッション、ランク30億、2200に到達すれば、ネコビタン A を1個プレゼント。XP を購入してランクアップしますか？先が遠すぎだろ。課金なんてするわけないじゃん。でも選択肢 OK しかないけど。パート
級。よし、なんか猫ってキャラが最強らしいので見ていこう。最弱の間違いじゃ。見ていこう。え、猫。安価で生産できる超高火力キャラクター。かつて世界を滅ぼしたと言われている括弧都市伝説。属性を持つ敵に極ダメージを与え必ず攻撃を無効化する。やっぱり最強キャラじゃん。壁キャラの間違いじゃ。それじゃあ使っていこう。おい、最強キャラだから1体で勝てるよね。勝てるわけな。それじゃあ使っていこう。いけ、最強キャラ。え、必ず攻撃無効じゃないの？超高火力キャラクターじゃないの？かつて世界を滅ぼしたんじゃないの？だから全部嘘なんだ。うわぁ。もうこんなゲームやめてやる。だから毎回短期なんだって。パート10。よし、なんかグミ猫ってキャラが最強らしいので見ていこう。どうせまた最弱な。黙れ。え？グミ猫。成分、猫ムートの翼、エイリアンのあれ、狂乱の猫のモヤモヤ。モヤモヤの影響で迅速を入手した超高火力キャラクター。属性を持たない敵に極ダメージを与え必ず劣化を放つ。やっぱり最強キャラじゃん。最弱の間違いじゃ。黙れ。それじゃあ使っていこう。え、神速を手に入れたんじゃないの？属性を持たない敵に極ダメージじゃないの？だから嘘なんだ。黙れ。これじゃ勝てないじゃん。2000 years later。 え、全然勝てないんだけど。こんなゲームやめてやる。おい、黙れ。なんか今日当たり強くない？黙れ。